アプリで写真を選択すると AI による顔認識で自動判別後加藤純一の顔を合成します。意味が全くわからない。合成するための顔写真が必要なのですが、加藤さんに N なる配信者の皆さん、モコさん、オニアさん、カモノハシさん、繁盛さんに許諾を取っていただきたいとのことで、あいつら許諾いないか大丈夫。いただいた素材に別途メールを送りします。あ、うん、許諾を取っていただいたとのことです。モコとオニアとカモノハシと繁盛が許可してくれたんだ。へえ、あいつらいいな、普通に。ありがとう。勝手にやってくれたらしいぞ。絶対コウスケ断っただろ。おい、てめえコウスケ断っただろ。俺後で LINE で確認つっかんな、おい。コウスケ、ああいう連絡来たって俺絶対言うかんな、おい。スタートで。あ、来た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 。来た来た来た。顔消しで、おい、ざけんな。サングラス撮った写真送ってこいよ、俺に。じゃ、カモノハシで行ってみるか。この顔を加藤純一化します。はい、何これすごくね。これすおい、スノーに潜り込め、スノーに、おい、日本全国加藤純一の顔にしよう。スノーに潜り込め。おい、ちょっとみんな自分の顔出してもいいよっていう人送ってきて、これ誰でも俺になれるぞ。このアプリはすごい。俺じゃんだってこれ。これはちょっと、あのさ、うんこちゃん12345 @gmail.com に、あの、顔を映してもいいよっていう人。これマジでウケる。カモノハシ。これ何を持ってしてこれ、加藤さん。何これ。ね、こういうコメンテーターいるよね。こういうコメンテーターいるよな。ね、こういうコメンテーターいるよね。誰かいるよな。写真使ってください。ありがとう。じゃあ、あ、わかった。いいね。すごく一般的な高青年の顔が今届いたのね。これ写真使っていいよって言うから使うけど。この人、この人、なんか、俺は全然、俺に似ても似つかわない人だよな。これ。この彼がね、加藤純一化するとどうなるかと。いきます、じゃん。ちょっと似てる。まあ、ちょっと言われてみれば、これ何をもってして加藤純一なの、これね。これ流行るでしょ。だってさ、俺を加藤ね、自分を加藤純一したらどうなるんだろうって気になるだろ、これ。なんか見方によっては俺じゃねえか。これすげえよ、もう俺。これを、じゃ、加藤純一を加藤純一化するよ。やっぱ、俺はあんま変わんないよな、俺だよな。いや、これは多分シンプルなアプリなんだろうけど、すげえ面白いわ。カモノハシのこの顔超いいわ。これマジでウケた。こういうコメント。なんでちょっと、しゃくれて肌綺麗になってんの、これ。なんでこれ、しゃくれて肌綺麗になってんだろうな。へぇー。いやー、点数つけらんねえなー。80点。発想がおもろい。多分、既存のなんかこういうのあるんだろうけど、加藤純一に似せてやろうっていうのは、ちょ、お前開発頑張って、お前が人気、売れっ子作家になって、これを流行らせてくれ。